ここへ来る途中、指導が必要な学生をたくさん見かけました。アカデミーの手本となるよう、真面目に指導していくつもりです。いいですよ。お手本になりましょう。少し遅かったですね。大丈夫です。細かい仕事はもう済ませています。均衡を保つことは大事ですが、画一化をしようって話ではないのです。だから、みんながみんな同じ制服じゃなくてもいいと思うんです。弱い者の前で剣は抜きません。一方的な暴力になってしまいますから。救いようのない人間なんていません。相手に対する理解と配慮が足りないだけです。陰と陽とはいずれ偏るもの。その均衡を保つことが私に与えられた使命です。呼んでくれると思っていました。それでは行きましょうか。これで満足ですか？おとなしく引き下がってくれればいいのですが。勝利なんて私にとっては造作もないことです。今回の失策は必ず次に生かします。私が加わって銀行が取れました。教わった通り行動すれば大丈夫です。ですがあまりそればかりにとらわれてもいけません。学生を大事にする気持ち、しっかり受け取りました。新しい何かを覚えるのはいつもワクワクするものです。いい施術ですね。この便利さに慣れてしまうのは避けたいところですが、調和とは互いの成長のために競い合う過程で成し遂げる共存の結実です。かけてもらった苦労を裏切らないような成果を見せます。表彰状は遠慮しておくと言ったはずですが、このお金は奨学金として寄付してくれませんか？これが私に見合う対価なら受け取らせてもらいます。私は後輩たちにいい前例を残しておきたいんです。仲裁します。お手本になります。その挑戦受けて立ちましょう。仲裁します。無謀ですね。ダンゼル、はっはっはっ、反省してください。無謀ですね。いい勝負でした。はっ、反省してください。はっ、もう少し鍛えてから来てください。少し鍛えてから来てください。無謀ですね。